堺雅人49が TBS 系7月期の連続ドラマで主演することが内定している。所属していた大手芸能事務所から独立し、今後の活動を不安視されたが、TBS とは蜜月で主演をゲットした。両者は周囲が思う以上に関係が強固なようで、堺は子供の進学先にいて、TBS ドラマのドンから名門校を紹介されたという。俳優の福山雅治が TBS 系4月期日曜劇場ラストマン全盲の捜査官日曜午後9時に主演することが19日に発表された。大泉洋とバディを組む刑事もの。すでに暗い食いんしたという。大いに期待される。まだ発表されていないが、7月期日、夜劇場では堺が主演することが内定。阿部寛らが脇を固める対策になる。日曜劇場といえば、半沢直樹、2013、20年が放送される、など TBS の看板枠で、自身にとって3年ぶりの凱旋になる。堺は、昨年いっぱいで所属していた田辺英治氏を退所したことが1月に明らかになった。今後の活動を不安視されたが、TBS 系看板枠の主演をゲットして不安を払拭した格好だ。田辺エージェンシーの田辺明知社長は1月配信のデイリー新潮で7月期日曜劇場について TBS と堺組んで直接やってくれとなっていて、うちは関わっていませんと語ったが、堺と TBS の関係は周囲が思う以上に強固なよう。妻で女優の菅野美穂と二児を育てるパパでもある堺は、子供の進学先に関して、TBS ドラマのドンで、同局局員 A 氏から名門校を紹介されたという。A 氏は、堺の退所が明らかになった後の1月、都内で行われたイベントでスピーチ。そこで、仰天発言が飛び出した。イベント出席者の証言。イベントには80人ほどが出席しました。A さんは半沢直樹の制作を担当し、同作を通して堺さんと仲良くなりましたと語り、堺さんの子供の進学先を紹介しましたとも口にしたんです。イベントでは A 氏がスピーチしたほか、難関大の学長が講演。聴衆の中には自民党の元官房長官の姿もあったという。A 氏は名門校で知られるこの進学先を実名で触れた。堺は早稲田大学出身で子供の教育にも熱心と言われる。A 氏から進学先を紹介されれば嬉しいに違いない。つまり、両者は仕事の域を超えた関係を伺わせる。半沢直樹でいう宿敵に敵討ちする倍返しではなく、互いに世話になったため恩返しする間柄なのだろう。TBS に1A 氏が当該イベントで講演したのを把握しているか、2A 氏が堺に子供の進学先を紹介したのは事実か、それともジョークか、と文書と電話で計2回確認したが、担当者不在で回答は得られなかった。